白王記新海月影の章予約特典ドラマ CD もてなしの心。上の人間ってのはどうしてこう、毎度毎度、厄介事ばっかり持ち込んでくれやがるんだ。近藤さんが留守の時に限って。副長、ご報告したいことが。いや、厄介事ってわけでもねえか。先方をきちんともてなすことができりゃ、覚えがめでたくなるかもしれねえしな。にしても、問題が多すぎるんだよな。副長、いらっしゃいますか？失礼します。向こうさんは変に身構えず大使たちのいつもの様子を見せてほしいとか言ってたが、そんなもん見せたら間違いなく悪い印象を残すことになるに決まってるじゃねえか。事前に手打っておかねえと。あの副長、まずは掃除のやつをどうにかしねえと。あいつが今回の話を聞いたら、客人にあることないことを吹き込むに決まってんだから。副長、うわ、報告したいことがあります。山崎か。いきなり近くででかい声を出すんじゃねえよ。びっくりするだろうが。先ほどから何度も声をかけたのですが、お気づきにならなかったので。そうか、悪いな。ちと考え事をしてたからよ。で、何の用だ。はい、以前に監視の指示をいただいた尊上老師たちの件ですが、今のところ怪しげな様子はありません。なるほど、報告すまねえな。引き続き監視を続けてくれ。承知しました。何やら悩んでおられる様子ですが、何かあったのですか？うん、まあな。一体何が？差し支えなければお聞かせください。お前になら、明かしてもいいか。実はな、どこぞのお偉いさんから、会津藩経由で話が来てよ。新選組に興味を持ってる人物がいるから、紹介しておいた。屯所に行ったら、良きようにもてなしてやってくれってな。新選組に興味？先方の詳しい素性については聞かされなかったのですか？ああ。ただお偉いさんの口ぶりだと、かなり立場がある人間だってのは間違いなさそうだ。会津藩を通して話を持ってくるほどですしね。会津の顔を潰すわけにはいかねえから、断るなんてことはまずできねえ。となると丁重にもてなすしかねえんだが。先方がここに来るのはいつなのですか？近藤さんが留守の間の明日だとよ。随分と急な話ですね。では出迎える支度をしなくては。ああ。先方に悪い印象を与えそうな連中は、屯所から遠ざけておきてんだが。掃除の奴の明日の予定はどうなってる？沖田さんでしたら、巡察の当番ではありませんし、屯所におられると思いますが。そうか。外に出かけてほしいんだが、そんなこと言ったら怪しんで屯所に居座るに決まってるよな。あいつに明日外出するよう、それとなく進めてみてくれねえか。承知しました。確かに客人の前で、宝玉北州を朗読などされたら大惨事ですし。そんなものは存在しねえ。いいな。はい、承知しました。たく。新八や原田、平助はどうだ？あいつらも客人に気を使える性分じゃねえからな。今のうちに手を打っておかねえと。長倉さんと東堂さんは明日は見回りに出られる予定です。原田さんは先ほど槍の稽古をしておられるのを見かけました。明日の予定については伺っていませんが。よし、そんじゃ新八たちには飲み代は俺が持つから、明日は外で酒でも飲んでくるように言っておいてくれ。帰りは門限過ぎても構わねえともな。いいのですか？客人の前で集体を晒されるよりはマシだ。絶対に奴らにこっちの真意を読まれねえようにしろよ。いつも真面目に働いてくれてるからとか、適当な理由をつけて屯所から追い出すんだ。承知しました。お任せください。気をつけなきゃならねえことはそれぐらいか。
念のため今回の件について三男総長の意見も伺っておいた方がいいのでは。確かにそうか。俺一人じゃ見落としがあるかもしれねえしな。わかった。夕方になってあの人が目を覚ましたら伝えておく。では俺は沖田さんに外出を進めてきます。その傍ら長倉さんたちに先ほどの件についてお伝えしておきましょう。頼んだぜ。ようやくタイがそれなりの形になってきたところだ。つまらねえことで評価を落としたくはねえからな。それでは失礼します。さて今日の研究に取り掛かるとしますか。少しは進展が見られるといいのですが。おや？その足音は土方くんですね。ご名答。足音だけでよくわかるもんだな、三男さん。この体になってから五感が鋭くなったようでして、自分でも驚いているのですよ。へえ、そりゃ便利そうだな。君も例の薬を飲んでみますか？遠慮しとくぜ。俺は以前のあんたみてえに切羽詰まった事情があるわけじゃねえしな。それは残念です。気が変わったらいつでも言ってくださいね。ところで、君がここに来るというのも珍しいですが、私に何かご用ですか？ああ、実はな。なるほど。会津藩からの紹介で客人が来ることになっていると。ああ。それについて、あんたの意見を聞きに来たんだが。その客人とやらの素性が気になりますね。会津藩の人間ではないのでしょう？違うだろうな。もしそうならはっきりとそう明かすだろうし。新選組の内情を探るのが目的ではないのですか。何か理由をつけて断った方がいいのでは。俺もその線は考えたんだが、会津からの紹介だしな。断ると向こうさんの心象が悪くなっちまう。時間もねえしな。確かに今の我々の立場では断りにくいでしょうが、探りを入れられるというのは愉快な気分ではありませんね。同意見だが断れねえもんはしょうがねえ。客人を迎え入れるにあたって何か気をつけた方がいいことがあったら教えてくれ。重要なものは見せないようにして適当にあしらい、お帰りいただくぐらいでしょうか。豚書からさっさと退出してもらうためにも、夜は島原で接待することをお勧めします。新選組が島原で接待なんて普段からやっているように見られねえか。そう見られないように連れ出すことこそ副長のお仕事ではないでしょうか。うん、そうだな。俺がやらなきゃならねえよな。山崎に部屋を取らせておこう。あとは沖田くんの動きに注意しなくてはなりませんね。ああ、わかってる。問題を起こしそうな連中は豚書から遠ざけるつもりだが、特に掃除の動きには注意しねえとな。し、土方くん、声を落としてください。どうした？まさか。沖田くん、盗み聞きとはいい趣味とは言えませんね。なんだ、気づいてたんですか？三男さん、本当に勘が鋭くなりましたね。てめえ、聞いてやがったのか。喉が渇いたから水を飲みに行こうとしただけですよ。僕の名前が聞こえたら気になるのは当たり前でしょ。どのあたりから聞いていました？会津藩の紹介でお客さんが来るとかどうとかってあたりからですね。なるほど。ではごまかしても無駄だということですね。おかげで腑に落ちましたよ。昼からやけに山崎くんが話しかけてくるからおかしいなって思ってたんですよね。言っとくが、客人の前で余計な真似はするんじゃねえぞ。もし悪い印象を与えちまったら新選組の評判が落ちることになるんだからな。余計な真似なんてしませんよ。土方さんがどんな人なのか
お客さんにちゃんと分かってもらえるようにしますって。それがダメだって言ってんだろうが。沖田君、念のため確認しておきますが、客人をもてなすには何をすればいいか分かってますよね。剣術の稽古でも見せてあげればいいんじゃないですか。幕府や会津藩の人が僕たちに期待してることってそういうのでしょ。稽古の風景ぐらいなら見せても構わないでしょう。ですがくれぐれも用心してください。万が一のことがあれば近藤さんの立場がまずくなるかもしれねえんだからな。分かってますよ。それじゃあ僕もう行きますね。本当に大丈夫なのかあいつ。沖田君のことですから油断はできませんね。くれぐれも目を離さないようにしてください。表立って協力はできませんが、私も影から援護しましょう。ああ、頼むぜ。しかし一体どんな奴が来るんだろうな。扱いやすい相手だといいんだが。さーて、例の客人とやらが来るとしたらそろそろだと思うが、一体どんな奴が来るんだろうな。副長、客人が来られました。おう、そうか。どんな奴だったんだ。それが予想していなかった方でして。どういうことだ。知ってる人間なのか。実は。なんだと。本当かそりゃ。はい、俺も驚いたのですが。まさかあいつが来るとはな。ま、知らねえ相手よりもてなしやすいか。んじゃ、早速出迎えることにするぞ。承知しました。伊庭くんもしつこいな。土方さんは忙しいから、今日は君と話す時間なんてないよ。突然来てしまったのは、こちらの不手際ですが、せっかく来たんですし、一言、挨拶ぐらいさせてください。ダメだって言ってるでしょ。では、せめて彼女に会うだけでも、一目見たらすぐ帰りますから。あの子は買い物に出かけてて、豚所にはいないよ。さ、帰った帰った。そう言われても。走ろう!よく来たな。あ、トシさん。いいところに来てくれましたね。この後、大事なお客さんが来るのに、伊庭くんがしつこいんですよ。追い返してください。ああ、ちょっと待て。実はな、会津藩のお偉いさんが言ってた客人ってのは、この八郎のことなんだよ。え、あの、最近会津藩の人間とどこかで会ったんだろう。こういう立場ですから、いろんな藩の人と話す機会はありますけど、会津藩の方ですか。あったような、なかったような。そういう席で俺たちの話をしたこと。僕は、新選組の皆さんを尊敬していますから、折に触れて、皆さん方の話をさせてもらっています。なるほど。そういうことか。それが会津のお偉いさんの耳に入って気を利かせたのかもしれねえな。会津藩の重役の方々は、伊庭さんが新選組の知り合いだということをご存じなかったのかもしれません。あの、皆さんが何をおっしゃっているのか、うまく飲み込めないのですが。いや、こっちの話だ。上がってくれ。窮地の中とはいえ、客人ってことなら、それなりにもてなさねえとな。土方さん、例のお客さんって、伊庭くんのことだったんですか?そうらしい。今までのやりとりを見てりゃわかるだろうが。じゃあ、伊庭くんをもてなせばいいんですね。わかってるじゃねえか。八郎をどうもてなすかで会津への印象が変わるからな。失礼がねえようにしろよ。はいはい、わかりました。副長、伊庭さんは確か甘いものがお好きだったはずです。普通の茶菓子ではなく、甘い菓子を買ってきましょうか。そうだな。島原に行く途中に評判がいい店があったよな。そこで買ってきてくれ。大事な客人だからな。承知しました。あの、会津藩の方が言っていた客人というのは本当に僕のことなんでしょうか。お前に決まってるだろうが。他に俺たちに興味を持ってる人間もいねえだろうしな。ま、入ってくれ。
わかりました。それではお邪魔します。副長、お茶と菓子をお持ちしました。おう、ありがとうよ。八郎、遠慮なく食ってくれ。これは、落雁ですか？美味しそうですね。吉野くずを使った落雁だそうです。口に合えばいいのですが。いただきます。あ、中にあんこが入っているんですね。口の中でホロホロと溶けて、まるで雪を食べているみたいです。伊庭くん、雪なんて食べたことあるんだ。お坊ちゃんなのに意外と庶民的なんだね。それともそういうふりをしてるだけ？お金があるのは父であって僕ではありませんから。そういうところが嫌味なんだよね。掃除、さっき言ったことを忘れやがったのか。今日は八郎に失礼なことを言ったら承知しねえぞ。分かってますよ。あ、うん。このお菓子、まずくはないけど、せっかくの接待なんだから、土方さんが破産するような高いものを買ってくればいいのに。てめえは俺への嫌がらせ以外頭にねえのか。伊庭さん、長旅でお疲れではありませんか。よければ、疲れが取れるよう、針灸を試してはどうでしょうか。そりゃいい。せっかくだからやってもらったらどうだ。いえ、そこまでは。ではせめて、あんまなどはいかがですか。そんな、気を使わないでください。遠慮するんじゃねえよ。お前をきちんともてなせってのが、会津藩からのお達しだからな。他に何かしてることはねえか。そうですね。確か、彼女は出かけているんですよね。ああ、残念ながらな。土方さんってほんと、気が利かないですよね。あの子に伊庭くんを接待してもらえば、僕たち大出世間違いなしだったのに。伊庭くんは、あの子が大好きなんですから。何を言ってるんですか？僕と彼女はあくまでも、ただの幼馴染ですよ。掃除、八郎をあんまりからかうもんじゃねえよ。昔からの知り合いなんだ。気にもなるだろうさ。八郎、この後、豚書の中を見物でもするか？いえ、皆さん方のお邪魔をするのも悪いですから。じゃあ、していることはねえのか？そうですね。では、大使のどなたかと、試合をしたいんですけど。相変わらずの剣術バカだな。いいぜ、好きなだけ見ていってくれ。では、沖田君と、試合をさせてくれますか？ああ、もちろんだ。そんじゃあ、道場に行くとするか。はい、よろしくお願いします。さて、試合のやり方だが、他の道場じゃ防具をつけたりするんだろうが、どうする？天然理心流だと防具なんてしませんけど。おい、今日ぐらいは相手に合わせることを覚えろ。怪我でもさせたらどうするんだ。いえ、沖田くんが相手をしてくれるんですから、天然理心流の流儀に僕が合わせます。土方さん、コテンパンにやっつけちゃっていいんですよね。ダメに決まってるだろうが。さっきから何度も言ってるだろう。今日の目的は接待だぞ。忘れるんじゃねえ。つまり手抜きしてわざと負けろってことですか？新選組副長とは思えない発言ですね。俺たちの立場を考えろっつんだよ。今日の八郎は昔馴染みの八郎じゃねえ。丁重に接待しなきゃならねえ客人なんだ。しょうがないな。わかりましたよ。それでは、始め！どうしたんだ、八郎。試合はまだ終わってねえぞ。沖田君、本気を出してませんよね。どうしてですか？どうしてって言われても。剣を志す者として、試合で手抜きをされるのは、とても不愉快に思います。それなら、手合わせなどしない方がマシです。そんなことを言われたって、手加減しろって言ったのは土方さんだし。本当ですか？トシさん、どうしてそんなことを。ソジ！てめえ！僕、嘘は言ってないでしょ？一体どういうことです？トシさんほどの人が、そんなことを言うなんて。あのな、八郎。
お前はまだ若いから、手抜きっつうと悪い意味に聞こえるかもしれねえが、試合に負けて人生の勝負に勝つっつうか、そういうこともあるんだよ。納得できません。ってことで、全力出しちゃっていいんですよね。ダメに決まってるだろうが、できるだけ自然に全力を出すふりをしてわざと負けろ。無茶言ってくれますね。伊庭くん相手に、そんな子供騙しの手が通用するとでも思ってるんですか？お前は天然理心流免許回転だろうが、それぐらいやってみせろ。沖田くん、試合中、もし少しでも手を抜いたら、君のことを一生恨みますから。ほら、こう言ってますよ。接待なんだから、お客さんの希望にできるだけ沿うべきなんじゃないですか？そう、しょうがねえな。八郎、どっちが勝っても恨みっこなしだぜ。わかってます。それじゃあ、始め！僕が求めていたのは、これですよ。やっぱり本気で打ち合わなくては、歯応えがありませんよね。珍しく意見が合うね。相変わらずお坊ちゃん剣術だけど、僕たちが江戸にいた頃よりはマシになってるかな。皆さん方が江戸を立った後も修行を続けていましたから。当初の予定とは違う見解になっちまったが、八郎本人は満足してるみてえだし、これはこれでいいのかもしれねえな。さて、日も暮れてきたし、飯でも食いに行くか。島原に部屋を用意してあるんだ。そんな、気を使わないでください。遠慮するんじゃねえよ。せっかく今日に来たんだし、うまいもんでも食っていけ。それでは、せっかくなので、お任せします。土方さん、今日は本当に気前がいいですよね。僕たちにはそんな高いもの、ご馳走してくれたことないくせに。お前らにはちゃんと毎月給金を払ってるだろうが。待ってください、副長。どうした？何かあったのか？今、豚所にある人物が襲撃をかけてきて、三男総長が一人で向かっておられます。なんだと？こんな時に。ある人物って、もしかして、例のあのわがままな鬼？もしかしなくてもその通りです。僕のことは構いませんから、みんなでそちらに向かいましょう。いいのか、八郎。もちろんです。こんな時に、接待も何もありませんから。皆さん、まだここにいたんですか。あの男は私が引き止めておきます。土方君はその間に接待を進めておいてください。三男さん、接待なんざ二の次だ。今は新選組豚所を襲撃してきたってやつをどうにかするのが先決だろうが。土方君、わかりました。皆で、あの男を迎撃しましょう。来ますよ。はい。どこにいるのかと思えばこんなところにいたか。出迎えご苦労だな、幕府の犬どもよ。風間、ここへ一体何をしに来やった？何をしに来ただと？会津藩を通じて伝えておいたはずだが。何だと？それじゃ、まさか今日来る予定だった来客ってのは八郎じゃなくて。そう、貴様らがもてなす相手とはこの俺のことだ。ふん、野良犬の中に幕府に飼われた座敷犬がいるではないか。まさか貴様ら、俺とその座敷犬を間違えたのではあるまいな。ん？おい八郎、会津藩からの客じゃねえってどうしてもっと早く言わなかったんだ。いえ、僕は言いましたが、皆さんの方が。副長、どうするのです。客人だということになれば、新選組の総力を尽くして風間を接待しなくてはならないということに。くそ、こんな野郎を接待する必要はねえと言いてえところだが、下手なことを言うと合図の立場が悪くなっちまうし。飼い主には逆らえぬか。哀れな立場だ。やかしい！てめえだって薩摩藩に便利にこき使われてるだろうが。そのような口を聞いていいのか。
この俺を不当に遇したとなれば、顔を潰された薩摩が黙ってはおらぬが。土方君、ここは接待をするふりをして相手の出方を見定めましょう。くそ、しょうがねえ。こいつを接待するふりをするぞ。僕、こんな人を接待するなんてごめんですから、あとはお願いしますね。待ちやがれ。てめえ、一人だけ逃げるつもりか。だって僕、こういうのには向いてませんし。風間を切っちゃっていいんならやりますけど。バカ野郎、ダメに決まってるだろうが。さっき八郎をもてなした時と同じようにやりゃいいんだよ。この俺をどうもてなすか悩んでいるようだな。貴様らごとき犬は目上の者をもてなす作法も知らぬか。別にそんなことはねえよ。今日に来てから幕府や会津のお偉いさんを何度も接待してきたしな。俺たちを舐めるんじゃねえぞ。この鬼を他の人と一緒にしない方がいいと思いますけど。そりゃ俺だってよくわかってるさ。わかった上で言ってるんだ。ならば構わぬ。今日は貴様らを苦しめるために来たわけではないからな。接待といえど多くは望まぬ。我が妻が以前芸妓の装いをしたことがあっただろう。あの娘をあの時の姿でもう一度この俺の前へ連れてこい。何言ってやがんだ。そんなことできるはずねえだろう。だいたいあいつは外出中だ。ち、肝心な時に留守にさせるとは気が利かぬ連中だ。待ってください、トシさん。彼女に芸妓の格好をさせたというのは一体どういうことですか。ん、いや、そいつは深い訳があってな。ああ、一番知られちゃいけない人に知られちゃいましたね。そりゃだな。俺も気は進まなかったんだが、島原で情報集めをするとき、やむにやまれず頼んだことがあって。情報集め？島原は、不定浪士たちが大勢集まっている場所でしょう。そんな場所に、嫁入り前の女の子を行かせて、酔っ払いの相手をさせたということですか？まあ、そういう見方もできるかもしれねえが、実際、あいつに護衛はついてて無事だったし。当日は、斎藤さんや俺も島原にいましたから。そういう問題ではありません。たまたま無事だったからいいようなものの、もし万が一のことがあったら、どうするつもりだったんですか？いや、それは、三男さん、どうすりゃいいか知恵を貸してくれ。知恵を貸せと言われても、伊庭くんは、雪村くんのことになると尋常じゃなく物分かりが悪くなりますからね。説得するのはまず無理では。さも正論のようなことを言っているが、おい座敷犬、貴様あの娘の晴れ姿を見られなかったことを妬んでいるだけだろう。貴様はあの娘が男の格好をしている姿しか見たことがないだろうからな。何を言っているんですか。見損なわないでください。僕はあなたとは違います。芸妓の装いをするあの娘は美しかったぞ。島原に来ていた浪人どもも色めき立っていた。貴様は一生目にすることはないだろうがな。おい風間、あんまり八郎を挑発するんじゃねえ。こいつは他の連中と違って真面目だから。芸妓姿など見られなくても構いません。強がりはよせ。強がりではありません。本当に見られなくてもいいんです。僕は将来あの子の花嫁衣装を見るつもりですから。はあ？八郎、お前何言ってやがるんだ。花嫁姿っていくらなんでも話を飛躍させすぎじゃない。そうです。本人の承諾もなしにそんなことを口にしていいわけがありません。おやおや、伊庭くんがそこまで本気とは。大言相語もいい加減にしろ座敷犬。我が妻が貴様のような苦労知らずの若造を選ぶとでも思うのか。少なくともあなたよりは可能性があります。僕は彼女の幼馴染ですし。あなたこそ彼女から随分毛嫌いされている様子ですが。毛嫌いではない。すぐに受け入れてしまう軽い女だと思われたくない一心で拒絶するふりをしているだけだ。あなたのような人が
女性につきまとった挙句、相手にされずに逆上するのでしょうね。副長、風間は今客人という立場です。もし機嫌を損ねてしまったら取り返しがつかないことに。ああ、わかってる。なあ、八郎、気持ちはわかるが、ここは俺の顔に免じて引いてくれねえか。俺たちは今日、こいつを丁重にもてなさなきゃならねえ。新選組の皆さん方の立場は存じていますが、今回ばかりは引くわけにはいきません。引き分けのねえこと言うんじゃねえよ。もしお前が騒ぎを起こしたら、俺たちだけじゃなくあいつにも迷惑がかかるんだぜ。どうした、かかってこんのか。俺はいつでも相手になってやるぞ。今日のところは引き下がることにします。ですが次に会うときは容赦しませんから。弱い犬ほどよく吠えるとはこのことだな。座敷犬は城の奥の座敷にでも尻尾を巻いて座っているがいい。おい風間、これから接待してやるんだから暴言はその辺にしとけ。ここじゃなんだからな。島原に行くぞ。島原だと？くだらん冗談はよせ。わざわざここに来たからには我が妻の手料理を所望するに決まっているだろう。無茶言うんじゃねえ。あいつは外出中だと言っただろうが。連れ戻せ。接待をすることは事前に伝えておいたはずだ。今日にいるのなら難しくはないだろう。そういう問題じゃねえだろうが。風間さんでしたか。もしかしてあなたは彼女の手料理を食べたことがないんですか。だとしたらどうだと言うんだ。いえ、特にどうというわけではありませんが。そうなんですか、食べたことがないんですね。貴様、俺に喧嘩を売っているのか。おい八郎、押さえてくれって言ってんだろ。風間もこんなことで不機嫌になるんじゃねえ。お前鬼の棟梁なんだろう。無論だ。だからこそこのような座敷犬ごときに軽んじられて黙ってはおられぬ。鬼の棟梁であるならば細かいことにこだわらない方が威厳をより高めることができるかと。ああそうだぜ。ちょっと言われたぐらいでいちいち腹を立ててたらキリがねえよな。言われてみるとそうかもしれぬな。さすが鬼の棟梁だ。器がでかくて助かるぜ。我が妻がおらず手料理も食えないとなるとここに来た意味、貴様らに接待させる意味もなくなった。つまらんな。帰らせてもらうとするか。おい、ちょっと待て。そうなるとてめえの接待の話はどうなるんだ。薩摩藩から会津藩へ最低だったと文句がいくだろう。まあたかが人間同士の、いや藩の信頼関係にひびが入る程度だ。貴様ら犬が気にすることではない。おい掃除、力ずくでもいいからあいつを島原に連れてけ。力ずくって刀を抜いちゃってもいいんですか。ああ構わねえ。鬼と名乗ってんだ。多少切られたくらいじゃ問題ねえだろ。八郎、さっきは我慢させちまって悪かったな。その代わり、どんな手を使ってもいいからあいつを返すな。はい、分かってます。どんな手を使ってでもですね。山崎、いろいろとやってもらったのに悪かったな。だがそれを無にしねえためにもこのままってわけにはいかねえ。承知しました。行くぞお前ら。鬼ってのは大江山の頃から酒に弱いはずだ。どんな手を使っても構わねえ。島原に連れ込んで酒漬けにしろ。はい、やれやれ。まさか風間が客人として豚所にやってくるとは思いませんでしたが、土方君たちは無事に接待することができるのでしょうかね。新選組のためうまくやってほしいものですが、さて私は豚所の外に好き勝手には出られませんので、ここからうまくいくことを祈っていますね。土方歳三、
三木真一郎、沖田総司、森久保祥太郎、三男圭介、飛田信夫、山崎進、鈴木孝之、伊庭八郎、宮野守、風間千景、津田健次郎。